つだけ曲さオーマイガー。本日のしらすた歌唱力向上委員会はダイスの I wonder にリアクションいってみたいと思います。ボイストレーナーのしらです。イエーイ。というわけで今日の動画はジャパンジャム2024ライブ映像を見ながら花村聡太さん、大野雄大さんのボーカルの分析をバッチリ行っていきたいと思います。キャーとか言ってるうちに動画が終わらないことを祈ってください。というわけで本日の音楽のレッスンスタート。ピッ参ります。ピッ。音が止まった、色が変わった、空白だった記憶の彼方、ドラマみたいだ、鼓動が鳴った。というわけでですね、まず最初のこのさ、音数少ないオープニングイントロめちゃめちゃかっこいいんだけどさ、これさ、リズムすでに難しいのって分かってますか？これさ、ダーン、音が止まった、ダーン、色が変わった、じゃなくて、ダーン、音が止まった、ダーン、色が変わった、ダーン、なので分かる？色のとこだけ一個前にポーンって突っ込むシンコペーションのリズムになってるわけ。だからね、カラオケで油断してるとここリズム取れなくなると思いますよ。ちょっとよく聞いてみましょうか。1、2、3、4、1、分かる？3、4、1、戻ってくるわけで、雄大さん見て、これさ、この状態でさ、ドラマみたいだーって、私これ今壁に寄りかかってるからね、この状態で歌ってるの意味わかんなくないっていう。ちょっと今回の動画ではさ、動きながら歌うっていうことの難しさとかにも触れていきたいなと思っております。ごめんなさい、ちょっと下パジャマで。I wonder。 ここさ、一回こう落ちてこうしゃくってビブラートの上がる I wonder。 で、この後のソータさんのボーカルがめちゃくちゃ低音なの。どんくらい低音か解説していきましょう。足跡をたどって別れ道で立ち止まって、あと微塵でどうにかしたきらめきは霧の向こう。なんかさ、ダイスって花村さんも大野さんも、まあ、ハイトーンのボーカリストとして、ね、認知してる人がすごく多いと思うんですけど、まあ、もちろんハイトーンもすごいんだけどさ、この曲の低音結構凄まじくて、最低音どこかな、今低かったの分かる？別れ道で立ち止まって、やばくない最低音で、じっとどこ流しのフラット出してみて、待ってる。これなんかさ、藤井風さんとかって低音のイメージあると思うんですけど、あの人とかの最低音を使う、音楽で使う最低音と同じぐらいのところをソートさんも使ってるのね。で、ここら辺の凄さってわかるかな。さあ、ここで問題です。高い声と低い声、踊りながら出すのどっちが難しいと思いますか？私は低い声の方が難しいと思う。ね、高い声っていうのはね、レベル高い人たちは、なんか動きながらでもできちゃう人結構いるんですけど、低い声っていうのはね、どんなに身体能力が高くても絶対ブレるので、絶対にブレるの、どんなすごい人でもブレるんですけど、このね、ソータさんの何がすごいかって、そのブレを、こう、アクセントにちゃんとしてるんだよね。これちょっと見て。これさ、八方美人でごまかした。このかの時にさ、まあ、体が動くから絶対に声がブレるの。これはもうどんなすごい歌詞でもブレるんですけど、でもさ、かした、このブレとアクセントを一緒にすることによって、なんかすごい自然じゃない？で、この後ももっとすごいんだけどさ、きらめきは霧の向こう。きらめきは霧の向こう。わかる？だらだらだ。絶対にブレるの。この音域っていうのは動いたら絶対ブレるんだけど、そのブレをさ、ちゃんとアクセントにこう、はめ込んでるのが、まあ、ソータさんの技術がすごいのか、これ振り付けと歌詞の関係がすごいのか、もうちょっとまあ、いろんなことがすごいんですけど、すごいよってことを伝えておきましょう。きらめきは霧の向こう。わかった？アクセントの位置。普通はね、動かないのよ。こうやって低音のボーカルっていうのは。これで普通。これで普通よ。花村さんのパートがもう鬼だっただけで、大野さんの、このパートの最低音がミのフラットかな。で、花村さんのが今回低い声を出してるんですよ。ちょっと意外でしょ？で、さらに言うならこの曲の最高音は大野さんなので、お楽しみに。いきますよ、続き。愛し愛され未来が人を訪れ、ハハハハ。
今何に笑ったか分かった？いや、そう、高い声出してるとき、あ、違う、踊りながら高い声出してるとき、マジでブレないんだよね。これ、本当にさ、たー、うんちゃ、うんちゃって動きしながらさ、たーってこのさ、ビブラート、ブババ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 ってかけながら、うんちゃ、うんちゃってやってるのの、これがブレないのが意味がわかんないです。すごくないですか？ちょ、もう一回聞いて。意味わかんなくない？なあとかがさ、なあ、これはさ、ダンスの動きとさ、歌のなんか抑揚が自然と合ってるから、これはまあ、まあ、イージーではないんですけど、まだなんか理解できるんですけどね、この、うちゃっうちゃのビブラートの意味わかんない。こことかもさ、だら、だら、なんかこう、ダンスとさ、歌がさ、合ってる時はさ、まだわかるんですけど、もちろんそういうこと考えて振り付けも作るだろうからね。わかるんですけど、うちゃのとか、はい。いやね、雄大さんのボーカルもね、本当にね、ボイストレーナーとして突っ込みどころがたくさんあるんですけど、このなんか、裏声から綺麗に返ってくるこの、感じ、ちょっと聞いてほしいな。素直なまま。なんかわかる？このなんか裏声とさ、地声のさ、境目がないんだよね。で、今のとこもわかる？なんかさ、俺がやるとさ、こう裏声と地声、ここで切り替わったなってわかるんだけど、雄大さんの切り替えってわかんないんだよね。わかるけど、ちょっと、スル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 っていくのよ。手で戻ってきてんのかな？で、裏声に変わるよ。このパートさ、転調してんのわかる？そうさ、ここだけさ、めっちゃ明るい調にさ、バーって転調するの。間奏で転調するって結構珍しいと思うんだけど、しかもこの後戻るんだよ、調。私今回のリアクション動画、ところどころさ、魂抜けて目死んでるとこあると思うんですけど、目死んでるというか、目が生き生きとしてるというか、ちょっとなんて言ったらいいかわかんないんですけど、ちょっとさ、この5人の中でさ、今回私の性癖にちょっとぶっ刺さる人が来て、それで望んでるのアイワンダーと思ってるんですけど、ちょっとその話はまた後でしますね。私はボイストレーナー、私はボイストレーナー、私はボイストレーナー。よし、で、結局さ、結局高い声出すんじゃんみたいな、ここなんですよ。前半はさ、割とさ、カラオケで歌ってみようかなって、まあ男性陣思えるぐらいな感じだと思うんですけど、結局高い声いくんじゃん、ソータさんって思ったでしょ。そうなんですよ。はい。ラーが上のドのシャープなんですけど、さっきソータさんは、この B フラットを出したので、もう2オクターブ超え。でもさ、これさ、音源だとさ、ここ多分ソータさんファルセット裏声っぽいニュアンス、もうちょっと柔らかいニュアンスなんじゃないかなと思うんですけど、どうでしたか？ライブバージョンだよね、このちょっと力強い地声でいくの。ね。このメロディーの登り方いいよね。で、次行きましょうか。最高音来ました。 I'm my ミノフラット、これが最高音でございます。今回の大野雄大さんが、あ、ちょっとごめんなさい、大野雄大さんが最高音持っていかれました。おめでとうございます。さ、雄大さんのさ、このさ、このミックスボイスというかさ、すごい特殊な音色だよね。はーってさ、裏声ではないんだけどさ、ちょっとこの地声と裏声の中間のちょっと裏声寄りみたいな、さんがさ、比較的さ、こう地声側でさ、こう高い声出すのとはちょっと対照的でさ、こうなんか結構そこで色の違いが出ますよね。だから高い声出してると思われないんですよ、雄大さんって。雄大さんってなんか低音の人かなと思われちゃうんですけど、同じ音域、なんならこの曲は雄大さんの方が高い声を。
今さ、何にハーって言ったか分かる？ちょっとさ、ここら辺でさ、ちょっともう言っておこうかなと思うんですけど、今の花村聡斗さんのフェイク、もうさ、あー今回のさ、なんかさ、大輝くん。大輝くんのビジュやばくない今回。大輝くんって多分年上だと思うんですけど、このベビーフェイスな感じ。そして、こうさ、明るい髪も素敵なんですけど、ちょっとこうなんか暗い色の髪の毛で、前髪がここまでしかなくてネクタイしてて、なんかジャケット、待って、ソータさんのフェイク怒られるかな、ソータさんにこの2回さ、上にキュルンキュルンって引っ掛けてるの分かる？細かいしゃくりが2個入ってんの、このなんかロングトーンの中に。あー今回の大輝くんのビジュやばい、マジで。ほんと最初の P からもうずっとキャーってずっと言いたいんだけど、私はボイストレーナー。音が止まった、色が変わった。待って、今さ、雄大さんがさ、リズムの取り方特殊なことしたの分かったかな？音が止まった、色が変わった。分かる？音が止まった、だ、色が変わった、色が、うってさ、たぶんこれ雄大さんの音だと思うんですけど、ゴーストノートとかって言って、その歌詞にない音をパンってはめてリズムを取る。だ、イラララって、分かる？分かりますか？ってやってるのね。パズルみたいな。